ちは、チェイコです。はい、ということで、はい、今日はタイトルにもある通り、コンビニの1万円企画を締めます。締めます、締めます。お腹空いてないね、それだ。早速食べていきますか。はい、レッツチェイコ。気合い入れないと無理だよ。気合い入れないと無理だよ。うん、とりあえず体に健やかちゃんをゴクゴクします。コンビニなんで、セブンとかローソンとかいろんな商品が挟まってます。私はセブンとローソン。マホもセブンとローソン。私もセブンとローソン。じゃあ、いただきます。うん、おいしい。いただきます。はい、レッスン。で、なんか今回めっちゃ飲み物多く買っちゃった。待って、なんかバカしたわ。1リットル買わなきゃよかった。うちコドラとすれ違った時にその黄色いの見えてさ、うん、これ絶対飲み切れんだろうって思いながらさ、非常にすごくてよ。マジバカしたかも。バラバラやな。ほんとそれな。お前ほんと、お前ほんとバラバラやな。え、今回バス違ってる。リベンジ、リベンジ、リベンジ、リベンジ。勝ちたい、うちはバスチーに。ほうれん草ベーコンサラダいただきます。それってドレッシング入ってるの？うん、サラダの下に入ってんじゃん。うん、セブン。うん、サラダの下？そう、うまい。サラダの下？いただきます。うん、うん、うまいな。今までなんかちゃんと完食してたけど、最近全然完食してないじゃん。うまいな。今日こそは絶対完食するよ。一番今日がお腹空いてないんじゃない？史上最強ね。ね。うわっ！うわっ！ゆっくり食べようね。うん。完食。うん。完食。早っ。サバ。早っ。今回は真帆が大物多くない？調子乗った。では私も食べよう。やばい、わかんないショーした、うん、あ、辛い。じゃあもしかカビになっちゃった。だってグジグジペイするとき水冷たすぎて全然グジグジやばいやばいやばい。グジグジしていいじゃん。サラダ完食。おー、完食。わお、サーモン完食。今話してたんですけど、クラブハウスやってみようって話になって、一回普通にスタートしてみよう。一回普通に、え、どうやってやるのかまず何もわからない。オッケー、行くよ、レッツゴーするね。あ、怖い。誰か来るかな。こんばんは。あ、違う、今まだ魔法の番、今誰も待ってない。やってくださいこの時間来る。確かに、まあ待ちますわ、気長に。てかなんかさ、呪術廻戦の部屋とかさ、誰か開いてほしい。そしたらめっちゃ盛り上がりそうじゃない？入って盛り上がりたい。誰も来ないし、話しいんですけど。あ、ほら、開始2分に。何でも来ない。うちでやってみる。そしたら多分結構、フォローしてる人とか、相互フォローの人多いから、うち。マジ？来てくれるかもしんない。来ました。誰も来ない。まあまあまあ、まだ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 。はい、サラダが完食しました。完食しました。開始2分にして誰も来ません。あの、よかったらライブハウスフォローお願いします。あ、お願いします。完食。来年の3月から一人暮らしをしたいんですよね。どういうさ、色にしたい？なんか黒。女の子ってさ、みんな白ハイヒールみたいな人が多いじゃん、ね、黒茶色みたいな。あー、黒いいかもね、かっこいいね、うん、ちょっとここらで梅カリカリいただけます、うん、かわいいの。分かった、理解した。梅カリカリ梅、梅に入ってるから。種抜きカリカリ梅だった。しかもここらでって言ってる。ちょっとここらで。ちょっとおじさんっぽいか。なんか黒となんか机焼きみたいな。まあさ、テーブル透明がいいんだよね。で、下に物置けるみたいな、ティッシュとか。うーん、まあ、お子さんだからさ、寝負けてさ、上からティッシュ取ろうとするとか。ありえる。えいの爪の音。あれ、これは夢と現実の狭間だから取れないの。いや、それはやばいって。いや、やばいって思うでしょ。いや、やばいでしょって話だよね。でも、ほんとこういう人間だから、この人。そういう人間だよ。本当にいけるかも。マジ？うわ、どれどれどれ？チーズ丸？マジでね。キュウリと交換しようや。やだ。こっちにだってあるんだからね、唐揚げくん。今日は絶対食べきるからね。ええー、おしようぜ。せーの。おー。
さ、久々に琴音のさ振り付けとかをさ見たい。もうね、振り付けてないからもう、え、じゃあそういうのじゃなくてもう見たい。普通にうちの振り付けてるところの姿違うよ。なんかさ、ポーズっていうか形がさ、すごいさ大事じゃん。形ありきのやつ好きなんだよ。でも逆にだから、はるかみたいなジャンルとかさ、魔法のヒップホップのジャンルとかやったことないからさ、うん、そっち系苦手なんだよね、動きが。はるか系の形すごい難しい。わかる、めっちゃわかる。うち、琴音系の形すごい苦手。はるかは苦手だよね。そういう動きだよね、ちょっと。はるか苦手。誰もいますよ。あ、ありがとうございます。この要素超えちゃった瞬間消えてえ、てかね、今度さ、レッスン企画しようよ。いいね。はるかが先生で、うちらが生徒、まほが先生で、うちらが生徒、琴音が先生で、二人が生徒。もう二人の振り踊りたいもん。一番。え、やろうやろうやろう。やろうやろう。めっちゃ楽しそう。やば。ってことで、完食。早っ。うん。ここらでイカ燻石食べまーす。イカ燻石じゃないの？あ、イカ燻石。イカくんだった。なんかやばい。あ、ごめん、また匂いきついやつじゃん。私、周りに迷惑かける食べ物好きなんだよ。好きな食べ物は何ですかって言われたらそうやって答えだよ。周りに迷惑かける食べ物。めっちゃインパクトあるよ、それ。一番先生に怒られたエピソードある？うち一番この世で悪いことしたのピンポン出したの。親からずっとさ、神様は見てるからねみたいな感じで言われて育ってたから、うん、マジで悪いことできなかった。それの俺はもう反対じゃない。ちょっと思ったんだよね。マジ？タグだったわ。しかもなんかずっとなんかさ、こう首絞められるみたいな感じで。それが一番面白い。あ、もう。はい、Yeah。完璧。すごい。最後持ってきたね。うん。おお。よしよしよし、来た来た来た。よいしょ。うちの一番の敵。バスチー絶対負けねえ。ん？何？余裕かもしんない。やば。え、やば。腹いっぱいすぎた。頭おかしい。てぐらちゃん、いきまーす。クラブハウスやってました。楽しかったね。うん、クラブハウスで調子出た。ラストパーラモモモ、ごちそうさまさたばさ。ごちそうさまです。おめでとう。全部完食ポーン。多分キュウリはいけんだけど、うん、お、徳ちゃん手伝ってあげようか。マジで？うん。めー！おー！強い！ありがとう。やば！いくよ。全部食べきりました。頑張りました。休みに1万円食べきりました、うん、はい、この動画が良かったと思った。怖いわかった、チャンネル登録お願いします。お願いします。あと SNS のフォローもお願いします。お願いします。立つな立つな。こんなにお腹膨れました。以上、はい、成功でした。あにょー。Love, love, love.
Yeah.